青山京子は、日本の昭和時代中期、1950年代1960年代に活動していた女優。本名、小林緑。東京府東京市世田谷区出身。夫は、俳優、歌手の小林明。コーン女学校中等科卒業後、玉川聖学院高等部在学中の1952年に、東方の丸山政治監督作品、思春期に登場する。 女子高校制約のオーディションを受け、2000人の中から合格し、本名の中西緑名義でデビューした。映画公開後に青山京子と改名。同年に退学処分となったために文化学院へ転校して卒業。東方のごきニューフェイスとして演技の勉強を続け、1953年以降50本余りの東方作品に出演した。 中でも1954年の用祭は相手役の久保明とのコンビで女優として大きく躍進する作品となった。1958年にフリーとなり、小畜の江戸遊民伝など時代劇女優で脚光を浴び、1960年だけで18本の映画に出演する。1967年、小林明と結婚し引退した。 その後亡くなるまで芸能界に復帰することは全くなかった。2020年1月12日、肺がんにより東京都内の病院で死去。84歳だった。若いき、右は山田真嗣、下は佐野修司、若き日野信長、左から青山京子、金大地厚子、市川雷蔵。ありがとうございます。